サナブリア湖は、スペインカスティーリアイレオン州、サモラ県プエブラでサナブリアの北西8キロメートルにある氷河湖。サナブリア湖周辺は自然公園に指定されている。サナブリア湖の表面積は3.48平方キロメートル。流域面積は11.42平方キロメートル。長さは3.3キロメートル。幅は1.47キロメートル。平均水深は27.7メートル。 最大水深は51メートル。湖岸船長は9.13キロメートル。外して降水量の少ないスペインには、数少ない一定の面積を持つ自然湖である。イベリア半島最大の氷河湖である。カスティーリアイレオン州におけるサナブリア自然公園の範囲1978年10月27日には、サナブリア湖を含む地域がサナブリア湖自然公園に指定された。 サナブリア湖自然公園の面積は22,365ヘクタールである。2007年には42,669人が自然公園を訪れた。改修されたサンマルティン・デ・カスタニエーダ修道院には公園解説センターが入っている。自然公園の自然的、社会的、文化的側面を解説する調節展示がなされている。サナブリア湖自然公園は サナブリア湖を中心として、セグンデイラ山地やカブレラ山地などにまたがっている。最も標高の低い部分はサナブリア湖岸の997メートルであり、最も標高の高い部分はトレビンカ山頂の2124メートルである。サナブリア湖自然公園は美学や景観の面において高い評価を受けている。哺乳類では、ノロジカや大陸オ,オカムや、 ユーラシアカワウソ、鳥類ではヨーロッパヤマウズラやイヌワシ、巨類ではトラウト類などが自然公園内に生息している。サナブリア湖に近いクレブラ山地は西ヨーロッパでも数少ない野生の大陸カミが数多く生息している地域である。ありがとうございます。